さあさあ、成城大学行ってみたいと思います。皆さん、今日の長文の全体像ですが、設問は10個。ただ、これを全部やってるとですね、視聴時間がえらい長くなってしまってですね、皆さん見ていただけないので、この前半の5題に焦点を当ててみたいと思います。最後は皆さん、前半と後半、下線部説明と記述説明ですね。同じパターンで成り立っておりますので、前半5題を見ていただけることで、どういう感じで解けばいいのかがわかるかと思います。ですから、すべていくと23段落なんですが、前半8段落に絞っていきますので、頑張りましょうね。サメさん、説問の指示をお読みいただいて、第1段落、一読をお願いいたします。サメさん、こちら、説問の指示の一読をお願いいたします。サメさん、第一段落前半だけでですね、こちらの選択肢検討できるかと思いますので、ちょっと考えていただけるとよろしいかと思います。皆さん、もちろん、something ordinary と書いておりますので、普通のものが入ってると思ったらそれが間違ってた。つまり、中に入ってたのは普通じゃなかったんですね。そして、もちろん、こちらの it はそのボックスのことですよね。ですから、まず、あであれば、ship。船に関しては全く関係がないですね。そして芋このあたりですね。積むのを終えるか終えないかっていう話は全くなされておりません。そして魚を飛ばして絵のこのあたりですね。送り主に関しても全く記述がございません。ですから正解はうですよね。特にこちら。Nothing strange。不思議なものは何もないと。つまり普通だ。と思って言っていたらそれが間違いでしたということですね。ですからうで全く問題がないですね。サミさん、続いて第2段落と第3段落、そして設問の指示の一読をお願いいたします。サミさん、選択肢の中から一つ正しいものを選んでいただけるとよろしいかと思います。まず皆さん、あーですがこのあたりの記述がないですね。続いて、いもこのあたりがないですね。そして、うのウォーキング、歩いてる様子も記述がないですね。ですから、絵が良さげですよね。特に皆さん、文末、このルートに関しての記述は、この段落の一番最後、ここに書いてますよね。ですから、言い換えがなされておりますので、絵で問題ないと思います。サミさん、続いての段落でございます。説問の指示と合わせて一読をお願いいたします。サミさん、選択肢4つ見えているかと思いますので、1つ正しいものを選んでいただけるとよろしいかと思います。まず皆さん、あのこのワンスがちょっとまずいですね。もちろんワンスがあるということはかつてスレイブステイトでした。でも今は違いますよという話にならなくちゃいけないんですが、こちらですね、特に今の話は書かれておりませんのでダメですね。そして皆さん、イノバニッシュですが、一応このあたりには書いてはいるんですね。ただ皆さん、本文はアズイフで仮定法でございますので、こちらの記述だと現実の話になってしまいますよね。そして魚を飛ばして A ですが、皆さん、ビルトに関する記述はないですね。ということは魚が正解のようですね。で、皆さん、本文読んでみると、例えばこのあたり、この話は本当なのか、そして誰もそれを確実には知らないんですね。ですが、ということでバットが来てますね。その時になってアンダーグラウンドレイロードという用語、言葉にぶち当たったんですね。つまりそれがうのこちらですよね。アンダーグラウンドレイロードという名前のお話が書かれておりますので、うで問題ないかと思います。サミさん、続いての段落でございます。こちら、下線部4番のヒントが、この第8段落にもちょっとつながっていきますので、一気にこのあたりまで一読していただけるとよろしいかと思います。サミさん、こちら、設問の指示の一読をお願いいたします。サミさん、下線部4番、こちら、コンダクターズが、ここにつながってますからね。ですから皆さん、この第8段落を読んでいただけると、この選択肢選べるかと思いますので、ちょっと考えていただけるとよろしいかと思います。で、皆さん、読んでみるともうこの辺りでいけそうですね。つまり逃げてくる奴隷をかくまってる様子がうかがえます。で、選択肢の意であればドラウニング、溺れてる様子はないですね。そして「う」はグループ組織、そして国の話も書いてないですね。そして絵はこのあたりですね。物を建てるのがうまいという話は書いていないですよね。
ですから、あがよさげですよね。ですから見ての通り、逃げてくる奴隷、それのガイドとして動いてますよね。ですからこちらの本文と言い換え可能ですよね。よってあが正解ということで問題ないかと思います。サミさん、最後の問題でございます。こちらの5番に関して考えていただけるとよろしいかと思います。皆さん、リスク危険ですが、こちらに言い換えられてますよね。で、そのデンジャー、危険とは何なのか、左側の文章を読んでみると危険な内容が書かれてますよね。で、皆さん読んでみると、 if caught、 もし捕まえられたらその奴隷は戻されてしまうんですね。そして厳しい罰を受けると。確かにそれは奴隷にとってデンジャーなことですよね。ですから大体そういう感じで和訳ができてれば大丈夫かと思います。で、皆さん模範回答としてはですね、もし捕らえられれば奴隷は引き戻され処罰を受けるという危険みたいな感じでまとめていただけるとよろしいかと思います。サムさん、お疲れ様でございました。成城大学5大行きましたが、特に難しいという問題はなかったかと思います。至ってオーソドックスですよね。ですから必要最低限の単語と熟語を覚えて、そして復習の中心に音読を据えていただけると十分合格点は取れるかと思います。ですので音読を頑張ってください。